はい、皆さんこんにちは。今回は、溶接です。ステッキ140を使います。で、これをちょっと直角に溶接してみたいと思います。板厚は 1.6 ミリの板を使ってます。これが、1.6 ミリの板をこう直角に溶接できるかやってみたいと思います。電流は今30アンペアにセットしてます。一応できたみたいです。ちょっとあまり綺麗じゃないですけど一応できたようです。これを安いサンダーで削ったら、見た目は綺麗になるかなと思います。以前これ 1.2 ミリで練習した時にこう溶けて穴が開いたりとかね、結構薄い板っていうのは溶接難しいですね。 1.2 ミリではちょっと難しかったんですが、1.6 ミリ1.6 ミリだとなんとかできるみたいですね。ちょっと綺麗じゃないですか。はい、ということで、ちょっと小物を作ってみたいと思います。材料はすでにカットしてあります。小型のバーベキューコンロですかね、焼き鳥するようなそういうものを作ってみたいと思います。
はい、とりあえずできました。後ほど、使ってみたいと思います。